では改めまして、こんばんは。ユーストリームで、ご覧の皆さん、こんばんは。ですね、今日は、王子製紙株式会社、新事業新製品開発センターのマネージャーの鈴木隆さんをお招きしています。どうもよろしくお願いします。ですね、ここで、横浜経済新聞、それからつぶや大学の主催でということで、去年の10月から、始まったこのトークイベントですけども、いろんな方、この間佐々木美希郎さん、詩人、の方を呼びしたりで、写真家を呼びしたり、矢作多門さん、うちにずっと付き合いいただいている想定家の方と話したりという、それが山崎陽子さん、作家の方と話したりということで来ましたけども、最近電子書籍がブームっていうか、もうこれは電子書籍はもうこの流れはもう戻らないと思いますけども、それはうちも視野には入れてるんですが、やはり紙にこだわっていきたいというか、紙を大事にしていきたいっていう気持ちがずっとありまして、いるんですけど、本作りをしてるんですけども、王子製紙さんにですね、その時はまだ鈴木さんを存じ上げなかったんですが、見本帳を送ってもらったんですね。お願いして、見本帳いただけませんでしょうか。で、すぐ送ってくださって、そしたらその見本帳をですね、いくつかこう拝見してましたら、非常に何て言うのかな、こう使い勝手が非常に、その後で、その辺りの工夫っていいますかね、お話ぜひいただきたいと思うんですが、使い勝手もいいし、なんかこう手に取って馴染むし、それからその一つ一ついろんなところにこう書かれている説明文がとってもいいですよ。例えばね、今日はその紙袋に入って、それはお持ち帰りいただくように、王子製紙さんからのプレゼントですね、どうぞ持って帰っていただきたいんですが、この一番大きい見本帳ありますよね、入ってますよね。これにね、こう開きますと、見返しがあって、扉があって、その次こういうところありますでしょ、この茶色っぽい紙のところ、ここに「紙は好きですか?」ってこう書いてますね。で、「紙が分かりにくくて今までご迷惑をおかけしました」ってこう書いてあるんですよ。これやっぱりちょっとびっくりしましたね。紙は好きですか。で、いきなりその本文の第一行目が、紙が分かりにくくて今までご迷惑をおかけしました、初めて手にした紙の見本帳がこの一冊だった方も多いのではないでしょうか、従来の見本帳は入手困難で、必然的に紙に詳しいのは限られた方々では、その限られた皆さんにお聞きしますってなことで始まっていて、なんかこう、なんていうのかな、この見本帳をこういうふうに使ってほしいっていうかね、こんなふうに見本帳を作りましたので、こんなふうに使って、そういうなんか作り手の気持ちがすごくこう開いた時にこっちにこう伝わってくる、これはなんか相当こう意識されてこれ作った見本帳だなと思って、で、これはぜひね、つぶや大学のこのトークイベントにゲストとしてお呼びしなければと。いうことで今日の日になるっていうことなんですね。あとでこの見本帳のことをお話しいただきますけども、ちなみにですね、変な質問を僕の方がしますけど、今日ですよ、朝起きてから、今のこれはちょっとカウントしないで、見本帳に触ってることはカウントしないで、今日紙に触ってないという人いたらちょっと手を挙げてみてください。
これは今いないですよね。これ見本帳カウントしないでですよ。いませんね。ということで、やっぱりこの我々人間にとって紙っていうのがこれもう切っても切れないいうふうに思うんですね。で、特に僕たまたま今ね、この瀬戸内寂聴さんの役の「源氏物語」を読んでいて、今これ10巻あるうちの6巻目なんですけどもね。で、これこうずっと「源氏物語」読んでくると、いっぱいこうほら歌がね出てくるわけでしょ。源氏の君と女性たちとのこのやり取りがあるわけでしょ。それ歌を書くわけですけども、その歌の文句、それからその筆使いも大事ですけども、その前にどの紙に、どういう紙を選んで、どういう紙にその歌を書くか、これがとっても大事なわけでしょっていうのが分かるんです、これ読んでると。で、その末摘む花って人が出てきますけど、胴長短足の女性でね、それで鼻がすごく長くて、でしかも長いだけじゃない、先っぽが赤くてみたいな、すごくまあなんかそういう女の人が出てきますけども、この人はね非常にそういうふうに書かれているだけではなくて、センスもなんか悪くて、でその紙選びも悪くてね、でなんかその恋の歌を書くのはなんか薄い紙を使うのがまあ常識っていうか、それがまあ普通なんだけど、道のく紙っていうのがあって、分厚い手紙用の紙、普通は手紙を書く紙、道のく紙って、それになんかその光源氏に当てて手紙を書いて、それでなんか光源氏が苦笑するみたいな話があるっていうようなことがあるんですよ。で今日たまたまその今朝読んでたところを見るとね、これはね、もうすでに、まあ、半分過ぎてますから、これからこのなんていう、若菜っていうところで、こっからこう悲劇がこう始まっていくわけですけども、光源氏はもうすでに紫の上がいる、ちゃんとした奥さんがいる。ところが前のその腹違いのお兄さんで、帝になってた朱雀亭っていうのがいますけど、これが退く時に女三宮って、この娘が気になって若くてなんかとっぽい13か14ぐらいの娘さん、この子をどうしようかっていうんで、結局光源氏のところにやってくるわけですよね。そうすると紫の上は非常にこうなんかまたかっていう感じでね、がっくりこう来ちゃうっていう、そういう場面の時に、まあ、その女三宮ってのは非常に幼いんだけども、そこにもやっぱりその、帝の娘ですから、源氏の君はこう手紙をやる、で向こうからなんか幼いなりに手紙が来るっていう時にですよ、その時にこういう箇所が出てきますよ。これまあ寂聴さんの役ですけども、その女三宮から、その幼い十三子の娘さんから来た紙が、紅の薄い紙に目も鮮やかに包まれているので、紫の上の手前、源氏の院はドキリとなさいますっていう、こういうふうな箇所がある。幼くて書いてることも幼いんだけども、この紙がね、紅の薄い紙に目も鮮やかに包まれているので、光源氏としてはその紫の上に、まあこのまだもうあどけないね、あなたがそのなんか問題にするようなそんな女性じゃないんだからって言ってたのに、この来た手紙のその紙が、紅の薄い紙に目も鮮やかに包まれているので、はっとこうね、まずいってこういうふうに感じる光源氏が。だからこれはね、こういうその紙選びっていうのが直接この物語の中で、なんていうのかな、大きくなんかドラマをこう進めていくようなことじゃないんだけど、隠し味的に非常にその効いているっていうのがよくわかる。これはもう最初からそういう風になってる。そこの源氏物語っていうのは1008年にできて、で、まあ、2008年には千年記なんていうようなことでいろいろイベントがありましたけどもね、やっぱり日本人っていうのは本当に昔から紙が好きで、で紙を選び、でどこにどういうふうに使うのか、でそれよ
実際上のことだけではなくて、そこに何かそのにそ、まあ、大げさに言うと日本人の美意識っていうのかな、感覚的なものまでその紙選びに込められているっていうのが、まあ、今日読んで、今日たまたまこういう日だったんですけども、読んでいて、あ、やっぱりそうなのかっていうふうに改めて感じてきた次第なんですね。で、まあ、今日はいろいろもう鈴木さんからその紙について、まあ、テーマが紙にできることっていうことで、まあ、さっき、まあ、最初に変な質問をしましたけども、紙なしで我々はまあ生活成り立たないわけですけども、その紙についてのもろもろいろんな角度からお話を伺えたらなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。まあ、その見本帳のあたりのところからちょっとこういう場が初めてなので、ちょっとうまく喋れるかどうか非常に不安なんですけど、まあ、一冊、まあ、何冊かこう見本帳があると思うんですけど、まあ、普段なんですかね、もう一般の方というか、まあ、ある本当にある一部のデザイナーさんしかこう紙の見本帳ってこれまでは触ってなかったらしいんですけれども、そういったことを全然知らないままずっとやってきたっていうのが、まあ、王子製紙の歴史の中であってですね、私は実は、1998年かなに入社したのかな。でその頃は後で写真出てきますけれども、愛知県の春日井にあるに大きな王子製紙の製紙工場があるんですけど、そこに、6年か7年ぐらい勤めてて、ずっと紙を設計する側にいました。設計して作る側にいて、まあ、営業じゃなくても技術屋で入ったんですけど、で、まあ、いろんな種類をこうの紙を作ってきたんですけど、これがなかなか皆さんの手元に届いてないということがある時分かったんですけれども、あるもうデザイナーさんといろいろ話をしていて、こう気づいた、気づかされたことがあって、例えばこれ広げていただけるといいんですけれども、これノンブル振ってあるので、例えばですね、変がいいですね、32ページぐらいのものを見ていただいて、その後にですね、それを持ちながらですね、126ページぐらいを開いていただくといいんですが、これまあ、ちょっと昔の見本帳なので出てる文章も青山七重さんの一人日和でちょっと古いんですけど、こっち側をその32、33を見た直後にですね、ひょいとこっちの126ページ、127ページを見て、同じ文章が吸ってあるんですけど、その文章の感じがまるで違って見えるというかですね、片やなんか女の子っぽいのに、片やなんかこの男の人っぽい感じになるっていうか、これがもっともっと後ろの方だと黄色い紙が出てくるんですけど、黄色の紙にすると、ノンフィクション系に近くてですね、文章がね、でこっちになるとなんか恋愛っぽくなるみたいなところがあるっていうことが、まあ後々分かっていくんですけど、今知ったかぶって言ってますけど、昔は全然分かんなくてね、ただひたすら作ってて、なんで6色も7色も作ってるんだろうなと思ってたんですけど、結構そこに意味があるっていうことが、でも今さっき読んだね、ああいうこととも関係しますよね。でなんか今までこういう見本帳って実はなくてですね、実はこれって両面に刷ってありますよね、紙印刷してありますよね。でこれ両面に印刷するとこう裏抜けがバレてしまうので、紙会社っていうのは必ず片面の印刷見本しか作らなかったんです。絶対両面やらないです。裏抜けがバレるともう売れないと思っちゃうの で私がその製紙工場にいた時には、特にその技術の高い紙がいい紙だと思ってたんです。技術が高い紙っていうのは、例えばものすごい白かったりとか、ものすごいテカテカしてるとか、ものすごい裏抜けしないとかっていうのが、まあ、一番技術を要する紙なので、そういったものが一番いい紙だと思ってたんですけど、いろいろこの工場を離れて本社に来て、ユーザーさんといろいろ話してるうちにですね、そのいい紙の定義っていうのがあんまりないなっていうのが思ってきたんですね。その人が一番いいとか、そのシチュエーションに一番合ってる紙っていうのがいい紙であって、我々が言ういい紙っていうのはかなり間違っているなっていう感覚で、まあ、全ての紙をちょっと平等に見ようみたいな感覚を、まあ、思ってですね、でこういう見本帳を作ったっていうのが最初なんです。でここは最初に今三浦さんの方からこの挨拶文がいいんだよなって言っていただいた、これは、実は OK 水晴らしクラフトっていう紙で、
封筒に使われるとか紙袋に使われる紙です。昔の紙、茶色の紙袋とか、今はマクドナルドもそうですけど、これ言っていいのかな、まあ、マクドナルドもそうですこの紙なんですが、こういった紙で別に本門を吸ってもいいじゃないかとか、うん、まあ、そういうなんか、まあ、とにかく平等に見ると、包装用紙って言ってるのは我々が勝手に包装用紙って決めてるだけで、その使う側にとっては別に普通の同じ紙として扱ってもらった方が、こういうふうに使うこともできるしっていうのができるといいなということで、こう作り始めたのが、これ多分その見本帳改革じゃないですけど、そういうユーザーさんの目線に立って作った多分一冊目だと思うんですが、こういったこれがやったらおかげさまで非常に評価されましてですね、これはいい見本帳だって、今までとコスト変わってないんですよ。でもものすごい売れたわけじゃないですけど、これただで配ってますんで売れないんですけど、非常に評価が良くってですね、でそれからなんかいろんな見本帳を作り始めていったっていうのが、なんかさっき今のお話にもありましたけど、はい、その作り手の方でそのいい紙っていうのと、はい、うん、使う側でそのいい紙っていうのが違って驚いたみたいな話ありましたよね。ありましたね、うん、一番驚いたのはこの中に入ってる、これは本当に面白かったんですけど、235ページのあったり、あ、じゃあ255とかですね、253もっとあったかな、その辺ですね、270とかについてアドニスラフっていう紙が出てきて、こうザラザラした紙があると思うんですけど、これ僕らはねダメ紙って言ってたんですよ。ダメ紙、ダメ紙、粗悪な紙。なんでですか。下級紙って言われてるんですよ。下級紙、もうザラザラじゃないですか、うん、もうザラザラで、なんか昔のわらばんしみたいなやつで、うん、やっぱ僕らはもう平滑な、平滑な紙が、つるっとした紙、一番技術のある紙だったので、もう全然技術も必要としない、ラフな紙で印刷も綺麗に乗らないし、うん、なんか焼けちゃうし、うん、っていうので、まあ、本当に価格レベルも一番低くてみたいなのが、デザイナーさんのところ行くと、いいねこの紙いいねこの紙とか言われるわけですよ、うん、もうわけわかんないですよ、うん、俺は本当にこういう紙作れって言って一生懸命作ってきて、白色度何パーセントとかスペックすごい言われて、そこにはめるようにはめるように頑張ってきたのに、全然技術を、まあ、あれ、石破さん、さ、春風、目録新聞じゃなくてさ、春風クラブでこういう茶色のほら、 あれあるでしょ、あれはね、多分鈴木さんが今さっきおっしゃったその包装用のっていうかな、うんうんうん、だけどそれにその紙にそのなんか尻上がりさんのアドニスラフ、あ、尻上がりさんのアドニスラフだろ、うん、じゃあダメ紙で作ったんだ、ダメ紙、いや僕ら当時ダメ紙、あ、当時ダメ、今はいい紙、今はそういう、今はいい紙、今はその書いてるから、今とてもとてもいい紙そういうところが分かる、あ、これクラフト紙とか、ね、これクラフト紙ね、はい、だからむしろ我々はほらあまりこうつるっとしてない、今のこのアドニスラフもそうなんだけど、こう手に持った時にこうね、質感があるね、質感があるっていうかね、ちょっとざら、少しざらついてた方がありがたい、うん、こういう紙って、うん、分かりますかね、こうやるとこうムラが出るじゃないですか、あ、出る出る出る、こうやってこう透かすとですね、うん、こういう茶色の紙、ここに入ってる茶色の紙もそうなんですけど、こうやって透かすとですね、ムラムラするんですよ紙がで、これはね、地合いムラって言ってものすごい嫌うんです。地合いムラ、地合いムラで、これはなんでこういうムラが出るかっていうと、こういう、まあ、クラフト紙っていうのは、まあ、袋に使われることがたくさん、まあ、そっちが圧倒的にメインなので、うん、破れちゃいけないんですよ、だから強度を求めるので、うん、紙の後でお話しますけど、原料はまあ木を使うんですけど、その中でもすごい長い繊維の木を使うんですよ、うん、こういうこれアドニスラフ、これ尻上がりさんのね、はい、アドニスラフですね、アドニスラフ、いい紙ですね、今はそう言うんですけどこれとかもね、その長い紙を長い繊維でやるとこう絡むと、繊維が絡めば絡むほど強い紙になるのでいいんですけど、濃いところと薄いところができるので、うん、透かした時にムラができるんです。でそれはダメっていうふうに言わダメなんでされてたわけですね。とかムラを消そうとして何億円も設備投資するんですよ。あ、でもそれをなくしてくれるなとかデザイナーさんとか言うわけですよ。そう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 、だってこれ
選んでこれにしたんですよ。その時そうカルチャーショックだったわけですよ、それがね。でも、うん、でもそういうことがあるなっていうことでこういうのも見本帳に入れてみたりとか、うんうん、そのやっぱとにかく紙を平等で見てほしいし、なんかこう紙を平等に見るっていうのはいいですね。いいと思う。であと選んでほしいじゃないですか。だから、実は王子製紙だけでもその銘柄数っていうかこういう一般的な銘柄数だけでも100ぐらいあるんですよ。でそれを分かんない見本帳だと、うん、もう選ぶ気力失せるじゃないですか、うん、でも選ぶと結構楽しいことがいっぱい起きるんですけど、うん、やっぱりその紙を選ぶのが面白いなって思わせるような見本帳にしないとなかなかここで「あいいよコートで」とか「いいよ上質で」とかって言われちゃうと、うんうん、もうはっきり言っておじだろうが日本製紙だろうがどうでもいいわけですよね、うん、他社さん、うん、大王製紙さんでも何でもいいっていうふうになっちゃうと。現場で汗水垂らして働いてるおやすさんたちに申し訳がないので、うん、なるだけ OK ってついてると王子製紙なんですけど、うん、OK なんたらっていう紙を指定書に書いてほしいなっていう思いがあってですね、うん、まあ、そうすると我々はちょっと幸せなので、うん、なんかこう喜んで選んでほしいな、まあ多分そのデザイナーさんからすると紙を選ぶっていうのは億劫なのかもしれないんだけれども、うん、その選び紙選びを一生懸命やることによって、うん、作品のテストを絶対買ってきてしまうので、うんうんうん、それが紙媒体のいいところだと思うので、うんうん、なんかそういうふうに見てもらいたいなということでこういうのを作り始めたっていうのはあります。で今日あの皆さんにそのあのプレゼントでお渡しした中でね、こういうのも入ってますよね。これのねこれあの二重になっていて OK、サテンバルーニーっていうのがありますけどこれにこうあの段ボールが入ってて、その下こう小さい このサイズのが4つ入ってると思うんですよ。これなんかね見た時にほら今これ今ちょうど源氏物語こう読んでるもんだから、これああこういう風にね昔の人もあのこういう中から例えばあの光源氏に手紙を書く時にこういう色のものをね、しかもほら季節によってまたあれでしょ違うわけでしょ、自分のセンスだけじゃなくて春夏秋冬いつの季節にその歌をっていうことがあるわけだから、そうするとねこれやっぱりその紙選びがもう面白い。これ別にその出版関係じゃなくても紙をこう選ぶことがたあの誰かにこう手紙をね書くのにしても何を選ぶかっていうか面白いな思いますよ。さっきの包装用紙でいうとこういう包装用紙の見本帳も作ったんですけどね、これも今までほぼなかったんですけど、なんか、まあ、茶色は印刷しないって言われてたんですけど、まあ、4色刷っちゃったりとか、まあ、意外と4色すると面白かったりするんでね、なんかそういうのを今あのクラフトで4色刷ってる紙袋って実はいくつかあって、あのカルディコーヒーファームさんのやつとかはみざらしクラフトに4色印刷をしてるとか、うん、なんかそういう、まあ、クライアントさんもそういう方がね特徴を出したいという方ができてきて、うん、なんかそういうなんか1色で当たり前だったところを4色吸ってみるとか、うん、でそれがあの昔だったらもうバキバキに発色しなきゃいけなかったのを、うん、別に沈んだ方が逆にいいとか、ね、うん、自然な感じになるとかっていうのが、うん、今その僕らはすごい発色させたかったんだけど、うん、沈んだ方がいいとか、うん、あのよく分かんないことを言われるわけですよ、うん、でなんていうのさっきのこのこれもそうなんですけど、うん、これってあのこっちが白でこっちがちょっとグレーっぽいやつで、あの紙箱に使われるやつなんですよね。紙の箱にこう使われるんですけど折って、で普通はこっちが内側でいやこっちに印刷をするので、うん、こっち綺麗な面にしてあるんですけど、こっちに刷られると、うん、もう意味わかんないわけですよ、うん、きれいに作った方に刷ってくれよって思うんですけど、なんかねこっちに刷りたがるので、皆さんで、ね、最近、うん、こっちのザラザラの方がいいとかっていうのがあったんで、うち大体そういう結果ですよ。そうそうもう最近もうあまりにちょっともう僕らもちょっとやっぱそこに拒絶しててもダメだなってことで、例えばこれちょっと皆さんにお配りしてないですけど、こうわかりますかね、まあ後でお回ししますが、表裏差がありますよね。めちゃめちゃ表裏差がありますよね。もうつぶつぶですよね、うんうんうん、これは何の紙かというと、これはあの段ボールの原紙です。段ボールっていうのはこう、まあこれ一枚の紙と思っていただけど、ここにこう並々が入って段ボールなんですけど、うんうんうん、内が当然表に出ないので、うん、もう何もしないんです、うん、だからもうつぶつぶ
粒粒ですっていう、ぜひこう回していただけると、こういうので本作ってもいいだろうなとか、もう昔はその塵があると嫌だとかね、でもその方がなんか味があるっていうか、こういうのはこう工程上やむを得ず出てきてしまう方が信用されるというか、なんかわざと作ったんじゃなくて安心ペーパー自然の感じ、もうやむを得ず出ちゃったっていう方がなんか意外と紙として力があるかもしれないっていうか、紙の値段で言うとすごい安いんですけど、価値は同じなんじゃないかなって、そのビカビカがダメとかじゃなくて、ビカビカがあるがゆえにその両極じゃないけど、反対側にあるものは非常に両方が引き立つんじゃないかなっていうのがあって、まあ最近はこういうことを偉そうにやってますけど、あのそういうのに気づいたのは5年ぐらい前なので慌ててやってる感じで、僕この間伺って拝見しましたけども、ペーパーライブラリーというのは鈴木さんが立ち上げられたんですか？立ち上げだっていうと非常に語弊があるんですけど、そのデザイナーさんはこう世の中に、実は製紙会社って世の中にそのデザイナーがいるっていうのを知らなかったんですよ。びっくりすると思いますけど、紙は印刷会社さんのとか出版社さんの購買部さんが選んでると思ってたので、そこに一生懸命営業してたんですよ、夜な夜な、接待してたんですけど、全然売れないんですよ、それと紙決めてる人が違う人だっていうのその6年前に分かって、遅いですよね。なんで分かったのかっていうと、その紙って売れたんですよ、黙ってても、売れた時代があって、もう儲かってたんですよ、もうこんなあったんですよ、そしたらある時から売れなくなってきたんですよ、やばい赤字になると思って、それはなんでですか？いや、電子書籍もありましたけど、その本当に出版不況じゃないけど、で売れなくなり始めたんですよ、新聞もダメになって、新聞ダメになって、そうするとなんかこう今までずっと当たり前のように作ってた機械が止まったりするんですよ、やっぱこう死活問題じゃないですか、で、だからそこから動いたから手遅れなんですけど、こういう今の事態も招いてるんですけど、やっぱりそこで気づいてきたっていうか、ホームページも開設してたら、その見本帳をくださいとか、職業デザイナーとか書いてあるんですよ、誰だこれと思って会いに行くわけじゃないですか、でさっきみたいな話を聞くわけです、ザラザラにみんなこう触ってみて、ザラザラに止まるわけですよ、あれと思って、でこれはまずいと思ったんですよ、直感でね、その自分たちのいいと思ってる紙とユーザーさんがいいと思ってる紙が全然違うわけですよ、はっきり言って両極にあるっていうのはこれ多分死んでしまうと思ったわけですよ、でそうした時にその見本帳を実は自由に取れるところはないんですよって話を聞いてたので、それは作ろうと思ったんですよ、でそれが2006年の11月、じゃあそれ外に出ていって分かったんですね、分かったことで2006年の11月に作ろうっていうのがあって、で当時、銀座いらっしゃったんで分かるんですが、あそこって何もなかったんですよ、船の模型がポツンってあって、あの右手の入って右手の船の模型がポツンってあって、要はそのリッチな感じをこうリッチな空間を、で会社の家を見せつけるようなところだったんですけど、でそこに自分の会社の製品が自分の会社の1階にないのおかしいんじゃないかっていう、そういう、嘘やっぱでも並べてですね無理くり作ったのが2006年11月で、その自分が一番危ないと思ってますから、そこにでもお金は会社が出してますけどね、もう一応発起人みたいな感じで作り、鈴木さんが作られたってことですね、やって、今6年5年半ぐらいやってきた感じなんですけど、残念ながら僕今実はここ今こう出てますけど、昔は陽子技術部っていうところにいて、思いっきり紙やってたんですけど、今実は新事業って実は紙以外のことをやってるんですけど、年末に異動になって今この部署にいるんですけど、三浦さんからお話しいただいた時はまだ陽子技術部にいたので、そのままお前がやれって言って今今日来てますけど、そういう感じで相当な危機感をいただきましたよ、だって本当に違うんですもん、だってもう全然バカにされてて笑ってた紙がいいって言われちゃったらちょっと焦りますよね、俺は一体何のために技術開発してきたんだとか、現場で汗水、本当に現場って劣悪な環境で、夏とかはもう40度だし湿度 100% だしというような環境で皆さん作業されてる人たち申し訳ないなと思ってですね、俺ちゃんと伝えなきゃと思ったんですよ、伝えなきゃと思ったんですよ、言わないと分かってもらえないじゃないですか、
見本帳を取ってもらわないと話にならないので僕らとしては。だったらそのこういうふうに入ってた時にあって言って手が伸びる見本帳を作らないと、うん、ここがないと勝負にならないので、うん、まず取ってもらう見本帳を作るっていうとこから始めた。なるほどね、うん、6年前、うん、まあその後いろいろ変わってくるんですけど、うん、でまあ結局そのやり始めるといろいろ見えてくるものがあったりとか、うん、まあとりあえず最初はこう紙を選んでほしいとか OK なんたらを選んでほしいって思ってたんですけど、ちょっと状況が今こう紙媒体がどうなるんだっていうような状況になってきたじゃないですか、うん、でそれはここ本当に 2,3 年の話 で、うん、でそういう風になってきた時にその OK みざらしクラフトを書いてくれればいいっていうような状況でもないなって思ってるのが最近、うん、でもっとそのちっちゃい世界じゃないですかそれって、うん、もっと全体でその紙の良さを知ってもらわなきゃいけないって思ってやってきてるのがこの 2,3 年。あ、だからちょっとそこはだいぶ変わってきてるというか、うんうん、トレーニングして変わってきてるところがあるんですよね、うんうん、なんか本当にその自分たちだけが良ければいいっていう状態じゃなくなってきてるのが最近、うんうん、でこの間、まあ銀座 の、 あの、はいね、おじさんの会社に伺って、でその、まあ、鈴木さんが立ち上げられたそのペーパーライブラリーも拝見しましたし、うん、でその後いろいろこう打ち合わせさせていただいた時にね、うん、あのすごく面白かった、いろんなあの話が面白かったんですけども、あの外国からその安い紙が入ってくるっていう話があって、それでそのまあ王子製紙さんとしては外国からどんどんこう安い紙が入ってくる、そのことはあの考えなくちゃいけないことなんだけども、安い紙ってなんであの安くできるのかみたいな話がありまして、あれがねすごく面白かった。でなんかあの時の話で安い紙っていうのは貧しい国が貧しい状態でいてもらわないと安い紙はできないみたいな、うん、材料が安くできるからっていう話でね、うんうんうん、いう話がありましたけど、あのところの話ちょっとどういうあの写真から見ますかね。あ、写真で見ながら行きますかね。用意しましたね、はい、じゃあちょっとあれですかね、寺地君、うん、ね、これ実はねいろんな紙の種類がさっきあるって言ったんですけど、あ、ごめんなさい、本当にまあ、こういう紙もそうですし、ちょっとここ失礼してあれなんですけど、こういう色紙なんかとか、あとエンボスが入ってる紙とかっていろいろあると思うんですけど、紙の作り方って基本みんな一緒なんですよ。で基本一緒で、なおかつ材料も実はほとんど一緒でっていうのが、まあ、頭の中に入れといてください。それすごい大事です。でこれが私が6年勤めた春日井工場の前景じゃないんですけど、ですね、この辺がね社宅ですね。僕の本籍地ここです、春日井市王子町一番地というところが、ね、私の本籍地なんですが、まあ、そんなことはどうでもいいですけど、これが、ね、チップヤード。王子町ってその会社の名前が町の名前になってるんですか。そうです、春日井市王子町とか、あと苫小牧市王子町とか。いや昔はメーカーっていうか製造業、東京の王子は違う、王子はあそこも王子があったんです、昔は。あ、そうなんですか。明治の時に、まあ、それ後で出てきます。あ、はいはい、でこれこういうような感じで製紙工場っていうのは、まあ、必ずこうチップヤードがあるんですけど、これまあ非常に大きい。チップヤードチップのがこう山積みになってるんですね。これが製紙原料っていうのは紙、製紙原料って木材なので、うん、必ずこういうのがあります。でもう一つ次のスライド、これ使う時にはどうぞ。あ、はい、これあとこの古紙ですね、新聞の古紙とか、まあ、段ボールの古紙はここはちょっとないんですけど、まあ、いろんな古紙があります。もうこれも大体これ1メーターぐらいですが、ちょっと人が写ってないんでパス感がないですけど、まあ、非常にたくさん製紙工場っていうのは、うん、チップと木と古紙で紙を作るので必ずこういうヤードがあるんです、うん、で大体比率ってなんとなく分かりますか。どっちが多いと思いますか。木を使う紙の原料の何割が木で何割が古紙だと思いますか。37 77古紙。
7が腰、7が木材、半々。これはですね、今ね6割が腰です。で4割が木材です。でなんで腰が多いのかっていうと、段ボールがほぼ 100% 腰だから。で段ボールは結構材料を使うので、あとこういうお菓子の箱とかで使われるのも、8割9割腰が使って、腰がだいぶ多いですね。でも4割木材なので、これはかなりの量です。で実際に、日本の、 木材の使用量の半分ぐらいは紙パルプ産業が使います。もうそのぐらい使うっていうのをこう覚えておいていただいて、で次いきます。で、これで紙を作っていくんですけど、木材どうやってこれが紙になるのかなって思っちゃうと思うんですけど、これを回ししますが、これはですね、グツグツ薬品とですね、蒸気と圧力をかけてですね、圧力釜みたいなのに煮るとですね、こういう繊維が取れます。これが回しちゃっていいです。これワンセットで、これでワンセットで、でそれで、水に溶かして紙をすくと、さっきのこれになります。 OK、 もうそのままですね、茶色の繊維が取れてそこでやるんですけど、まあそういうふうな、紙を作るのが、工程であります。で、製紙工場行くとこういうふうに横流れてますが、この中に機械が入ってます。紙を作る機械が、はい、行きます。次お願いします。次の、はい、こういう感じで紙を作ってます。たまたま人がうまく写ってるのでスケール感がわかると思いますが、こちらから原料が流れてきて、まあ、和紙の職人さんがこうやってるのをこう見たことがある方はいらっしゃる、うんうんうん、まあ、それを機械でキャタピラみたいにこうぐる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 回ってるの でここの上に原料を流し、ここからこの金属のところから出てきますので、ここからビュンって言って出すと、シート状になってくると、でこれをまあ乾燥させていくんですけど、こっちが茶色ですよね。これ水嵐クラフトってこの茶色の紙だけど、で向こう側、あっち白ですよね、あれは本当にコピー用紙みたいな白い紙を作るっていうので、まあ、こうやって2台並んでたりします。はい、次ですね。次、はい、こんな感じですね。人がここに立ってて、さっきの網の部分ですけど、ずっと向こうに流れてきます。でなんでこんなに大きい機械がいるのかなっていうとですね、パルプの繊維をさっきもじゃもじゃ回ってたと思いますけど、あれをこう均一に横に伸ばしてあげる。これ6メーターとかあるんですけど、横に展開するのに濃度は 1% ぐらいにしなきゃいけないんですよ。だから水が 99%、でそれを最終的にこの今のこの状態で大体 5、6% 水が入って、水分 5、6% ぐらいです。ゼロになっちゃうとボロボロになっちゃうので、大体 5、6% ぐらい含ませてるんですけど、これを40秒ぐらいでやらなきゃいけないので、もうとにかく乾燥との勝負です。もうとにかく乾燥性って作るので、中にドライヤーっていって蒸気がいっぱい入ってて、そこに通して、紙を作るので、まあ大体その展開するところなんてわずかなもので、実際もう圧倒的に長いっていうのが製紙工程です。まあこんなのあります。はい、次お願いします。でこれは何をしてるかっていうとですね、紙の表面ちょっとテカテカしてると思いますけれども、塗工紙っていう、コート紙っていう、コートって言われてる、印刷をしっかり載せるために、網点をしっかりつけて発色させるために、お化粧をしてます。それがまあこれ今日はメインじゃないんですけど、塗ってるものは、炭酸カルシウムとか石です。石ころ、ファンデーションに使うようなやつですね、女性のそんなものを塗ってます。そうするとまあ綺麗に、まあ、今日これが大事です。はい、次お願いします。でこういうふうに巻き取ると、でこの時大体水が 5、6% というの でこの時に茶色だったら茶色い紙だし、白だったら白い紙だし、エンボスつけたければこの前にエンボス機を入れてあったりとかっていうので、いろんな紙を作ります。で色を入れたい時には最初のところで染料、赤だとか黄色を入れて作るので、紙の作り方って基本こんな感じでずっと一緒なんです。でここで問題になってくるのが原料の問題なんですよね。でまあ、原料の問題もあるんですが、結局そのなんていうんですかね、さっき その安い紙が入ってくるっていう理由っていうのがまずあると思うんですけど、さっきチップの山が見えたじゃないですか。あれは日本のものじゃないんです、あの木が。どこのものかというと、どこから来てると思いますか。なんとなく東南アジア、いいとこ言ってます。東南アジアもあるんですけど、メインは
ブラジル、南アフリカ、チリ、要は地球の反対側から運んできてるんです。だからもうその時点でだいぶ高いですよね。で、欧米の方はどういうふうに作るかっていうと、欧米っていうのは自分のとこにその山があったりとか森林があってですね、材料が欧米は出てくるので、欧米のチップっていうのは安いんですよ、欧米のメーカーが使おうとすると。で、日本の場合っていうのは遠くから持ってくるので、もうその時点で原料のとこですごい開きがある、負ける。で、ただ例えばじゃあ欧米で、例えば北欧の方だと紙がすごい盛ん、紙パルプ産業盛んなんですけど、北欧の方で製紙会社が紙を作りますと、原料すごい安いです、人件費日本と同じです、そうすると負けるんですね、うん、欧米の方が安くなるんですね、うんうん、あの原料が全然安いので向こうの方が、でうちは地球の裏から持ってきてますからね、うん、で彼らは隣から持ってきてますから負けるんです。で、じゃあ中国の紙が最近入ってきてるんですけど、じゃあ中国と比べたら どうなのか、中国も自分のとこで木材チップを持ってないので、地球の裏側から運んできます。同じです、日本と状況は一緒です、入ってきた時は同じです。でも作るところで負けます、人件費圧倒的に安い、生産性もいいマシンが、うん、最新のマシンがあるので、うん、僕らこれ5、6メーターですけど、向こう10メーターで作りますから、うん、負けます。そう言って言うと、どうやってもその日本の紙っていうのは、北欧の紙にも負けちゃうし、中国の紙にも、うん、コストが勝てないっていうような状況が今起こってるので、まあ円高ですしね、どんどん入ってくるっていう状況で、決して中国品だけに負けてるわけじゃなくて、その北欧系の紙にも値段で負けちゃうっていうような状況が今ずっと続いてるというのがあります。で、そのネックっていうのが原料事情だったりします。で、古紙も結局今中国と対して値段変わらないので、まあ、そこで負けちゃうっていうような感じがずっとここ数年、一番それが円高でまあダブルパンチで来ちゃったっていうような状況ですね。で、今そのこれから写真お見せしますけれども、その木材っていうもの、木材その4割占めてる木材っていうものを、まあ、なんで地球の裏側から持ってこなければいけないのかっていうのがちょっと疑問になると思うんですけど、なんて言うんでしょうね、日本って実は世界で稀に見る森林国なんですよね。国土の 67% ぐらいが森林に覆われてますんで、本来であれば絶対出てくるはずなんですよ。でも今出てこないですよ。それは多分皆さんも今これ干ばつができなくてとか、なんか土砂崩れが起こっちゃってとか、日本の林業がダメでっていうのはどっかでニュースでこう聞いてると思うんですけど、まあ、それをちょっと今からちょっとご紹介するというか、それで製紙会社っていうのはですね、私の今回のチラシになぜかの、あ、次の写真お願いしてもいいですか、うん、この写真をチラシに入れたと思うんですけど、うん、これ実は我々の小路製紙の社有林でやってる、北海道の社有林で撮ったやつなんですけど、うん、実は細々と林業をやっています、小路製紙も。で、細々とというのは何でかというと、もともとはですね、50年ぐらい前の先人が、その将来我々の世代がその紙の原料できっと困るだろうってことで、工場の上流にこういう社有林をいっぱい買ってたんですよ。で、育ててたんですよ。で、それがいっぱい残ってる状況なんですけど、今先ほども申し上げた通り、地球の裏側から持ってくるっていう状況が、うん、ここで取るよりもここで取るよりもチップで持ってきちゃった方が安いっていう状況になってですね、ある時1980年ぐらいに一気に外材にシフトした時代があって、こっちがちょっと寂しい状況になって、今細々とやってるような状況です。で、今日本の林業ってほぼやられてないです。しっかりやられてるところとか、補助金なしで成立している林業っていうのはほぼない、ありますけどね、ちゃんとやってる方もいらっしゃるんですけど、ほぼやれないっていうのが問題で、今国のお金を使って、税金使ってなんとか立て直そうみたいなのが全国でちょっとずつ出てるような状況です、うん、で林業なんでお金がかかるのかっていうのをちょっとお見せします。はい、植えます。もうこれはね、機械で植えないんで、人の手で植えます、うん、一本一本植えるんですけど、でこれがさっきの木になるまでにだいたい70年か80年かかります。はい、植えます。で、皆さんここまでは
知ってると思うんですよ、うん、なんか今ほらイオンさんでも木を植えてますとかやるじゃないですか、うん、でもこの木を植えてからが実はすごい大変で、何をやるかということが次に出てきます、うん、はい、これそう下草刈りなんです、よくご存知でこれはですね、まあ、木は光合成しなければいけないんですけれども、雑草が勝っちゃうんですよね最初、うん、成長が遅いので、こっちは1年でっていうか、まあ、うんうん、極端に 1、2 ヶ月でドーンって出ちゃうと、うんうんうん、もう日が当たらなくなって枯れちゃうんですね。だからこう人で買っていかなきゃいけないんですね、うん、で木が出てくると、うん、これでだいたい 7、8 年ぐらいですね。だからまあ最初の何年間か毎年こういうことをやらなければいけない、炎天下にね、うん、やらなきゃいけないというのは結構重労働。はい、次いきます。でこれはねちょっと大きくなる、15年から20年ぐらいですね。でここになると笹が入ってくるんですね、うん、あの雑草じゃなくて笹が入ってきて、これもかなり大きくなるので、これをですねまた人の手で、これ機械が入れないんで、うん、人の手で刈る、そういうことをします。だいたいこう出てきますね、刈ったところは出てくる、刈らないところは全然見えない、うん、でこれがね除伐っていう作業です。除伐っていう作業、はい、で除伐が終わるともう木の方が勝ちますんで、あとはほっといてもでかくなるんですけど、ここであの多分今の一般の世間の人が大好きな間伐っていうのが出てきます、うん、これ間伐です。今結構機械で思いっきりできることができちゃってるんですけど、かなり密集して生えてるところで細い木を取っていきます。で間伐は環境に優しいんだっていうのが世の中的に出てるんですけど、ここで間違っちゃいけないのは、間伐っていうのはあの手段なんですよね。手段、目的ではないんです、うん、間伐が目的ではないんですよね、うん、間伐っていうのはできればしたくないんですけど、うん、間伐をすることによって木が太くなる、うん、他の木が太くなって、要はその太くなったやつの価値が上げるために間伐をしてあげる。だから間伐するために植林はしてないんですよね、うん、ちゃんとそのいっぱい植えるっていうのはちょっと意味があって、やっぱ枯れちゃうのがあるので、うん、そこの中で優先して頑張れる木を選んで、で切ってもっともっと広げてあげるっていうことをするための一つの手段としてこの間伐っていうのがあるんですけど、うん、今要はこれがこのまま実はね降りてこれないですよ、山からお金が、うん、お金にならないの で、うん、で切り捨て間伐って言って山にほっぽっといくっていうことが行われちゃってるんですけど、今お金が出てこれをこう意外と出てくれる仕組みになってきて、間伐っていうのは環境に優しいんだって話になっちゃったんですけど、うん、実は間伐っていうのは目的じゃなくて、あくまで林業の中の一つの手段でしかない、うん、でこれをやっていくと次のスライドで太いのがこう出てきて、こう周りは密集してないですよね、うん、でこれでこの木に価値が初めて出て、これがこういうのこういうのになるんですね、あの家具とか材とかになっていくっていうのなんですけど、今ちょっとその辺の家具とかもね、あのうまくその材料がどこから来たのとかって分からなくなってるので、巧妙に仕組まれてるじゃないですか。だからあの家とかもしっかりこう隠されてるじゃないですか。住宅メーカーさんは絶対木材出さないので表には、だから太陽光発電と床暖房とシステムキッチンで奥さんたちがこう飛びついてですね、そこに使われてる材のことなんか何も考えなくなってしまって、みんな買い材になっちゃったっていう、そういう歴史ですね。で欧米の方はこの林業っていうのをやって、このあと製材やるんですけれども、これは出るのかな、あこれはまあ後でいいですね、うん、まあここからやってこう製材、丸から四角を材を取りますよね。でそれが柱になったりとか家具になったりとかして、うん、でそこから柱にした残りの部分、これがチップになって紙になるんですよ。でこの丸から四角になるのにぶどまりっていうか、そのなるどのぐらいになるのかっていうと、実は 50% ないんですよ。丸から四角を取らなきゃいけないので、いっぱい端材が出るんです。でそれをチップにして紙にするっていうのは欧米がやってきた。だ欧米の紙パルプ会社っていうのはみんな製材会社です。でっかい製材会社、どこの会社もで、要は彼らは半分出てきちゃうゴミを、10円のゴミを100円の紙にするってことをしたんですよ。で欧米の紙パルプ産業っていうのは発展した、うん、でも日本の場合は明治維新の時にあの王子っていう、北区王子ってありますよね、あそこに製紙工場を作ったんです。 あれが我々の前身なんですけど、うん、その時に製材会社とは関係なかったんです、うん、製紙技術だけが入ってきてしまったんで、うん、林業は林業で零細でずっとやり続けてたっていう歴史があって、日本だけ分断して入ってきちゃったんです。
まあ、今中国もそういう状況ですけど、欧米はしっかりそのシステムができてて、その森林っていうか林業が成立してる国っていうのは先進国しかないんです。なんでかというと紙パルプ産業があるから、その半分出てくるゴミを使える企業があるから、あの林業っていうのは成立するんですけど、日本は分断されてるので成立できないんです今のところね。でそれを今ちょっとぐじゅぐじゅやってるんで、こんな絵とか、あの林業、去年国際森林になったんで、あの林業っていうのは実は植えてからが大変なんだよって話をしたりとか、要はここから柱になってって残りのチップが紙になるんだよみたいな、その原料のルーツみたいのをちょっと今紐解こう。でその紐解くことによって紙の魅力がまた違って見えるんじゃないかって。今だとその電子書籍に比べて遅いとか、かさばるとかっていうよくわかんない尺度の、あの競争をさせられるんですけど、もともとも役割が違うので電子と紙は、そういうことじゃなくて、こういうことも含めてその原材料から含めたこの流れを見せることによって、もうちょっとそのやっぱこの視認性はいいよねとか、この物感はいいよねっていう紙のそのデメリットじゃない部分っていうか、なんか電子と比べて、電子メディアと比べてどうとかっていうような、なんか不当な評価から逃れられるために、こう逃れられるんじゃないかな、こういう全部の仕組みを見せることによってっていうことで、あの王子製紙も変わった会社でちょっと変わってきて、昔はこういう写真を絶対オフィシャルに出しちゃいけなかったんですけど、あの要は森林伐採企業だって思われちゃって、なんか東南アジアのハゲ山の社会科の教科書のイメージがちょっと僕もまだ残ってるんですけど、製紙会社はみんなアマゾンの熱帯で切ってるみたいな話になっちゃうんで、出したくないんですよ。でもよくよく考えると、その例えば丸太を切りますと、切ってこのまま柱で売った方が一番高いんですよ。チップゴミみたいなのなんですから、そうしたらこの丸太一本切って全部チップにするバカはいないんですよ。どう考えたら一番トロの部分をちゃんと取ってから、どうにもならないゴミをチップにして紙にしよう、紙は別に繊維があればどうでもいいので、だから全部をチップにする人は絶対いないんですけど、どうも世の中的にはそう思われちゃってるので、あのやっぱり一番四角の柱で売った方が高く売れるんですよ。何万円という価格で売れるんですけど、これはパルプのチップになっちゃうと数千円になっちゃいますんで、そういうところ分かれば簡単なんですけど、そういう形でね、できればいいなと。でちなみにその日本の、森林が 67% 今あるんですけど、それのその成長量、森林の成長量っていうのは全然日本の木材の使用量より勝ってるので、切ったからといって、ダメになることはほぼないんですよね。でむしろ今あの日本の林業が抱えてるのっていうのは切れないことが問題で、要は干ばつができなかったりっていうことで土砂崩れポンポン起こるじゃないですか、あれってやっぱこう保水力がなくなってるんですよね、で干ばつができないっていうことは密林になっちゃってるので下草が生えないんですよ、そうすると根が張れないので保水力が弱まってダメになるんですよね、なんかねその辺がちょっともどかしいですね。知れば知るほどね、その二酸化炭素吸収しますとか言ってるんですけど、二酸化炭素吸収させるために何億もかけて林業やらないんですよその二酸化炭素吸収するのは後からついてくることで、ちゃんとやってりゃ勝手に吸収してくるので、そんないいんですよ、林業やるためにやってるので、でもそう思ったのは一つ理由があるんですよこれは言っていいのか分かんないんですけど、あの覚えてる方多分結構いると思うんですけど、3年ぐらい前に紙会社がやらかしたことがあるんですよ、とんでもない事件が。言うとすごい会社で怒られるんですけど、何ですか、偽装をしたの覚えてます？偽装した、古紙を使ってないのに使ったって、ありましたでしょ、古紙の環境に優しい製品ですって言って実は全然入れてなかったとか、あったじゃないですか、あれが掘ったん、いやあれからまあ紙会社おかしくなっていったんですけど、紙業界がおかしくなっていったっていうか、その古紙を使う、古紙製品って高く売れたんですよ当時、あのエコ製品だって、売れたんですけど、実際はね古紙使った方が安かったんですよ、そう木材の方が高かった、古紙が安かった、
で、そのある時に1990年ぐらいかなに神奈川県80年かな神奈川県庁が最初にあの山百合っていうコピー用紙を古紙で作るっていうのが始まったんですけど、あの時木材がガーッて高くなってた時代で、このままじゃ紙作れなくなるっていう、当時の本州製紙っていう会社が、今小路製紙ですけど、が古紙で作り始めたんですよ。そのもともと繊維は一緒なんだから作れるんじゃないかって言って作り始めたのが最初で、要はもう本当にコストを抑えるがためにやってきたのが古紙だったんだけど、どっかでゴミ問題が出てですね、都市ゴミの問題が出たじゃないですか。もうこのままだと埋め立て地終わっちゃうみたいな、あれでガッて出て製紙会社を悪乗りして環境製品ですってやった。でも歴史を調べていったらコスト削減だったんですよ。結果環境には良かったですよ、ゴミは減ったので結果ね、だからこれもだから CO2 も一緒で、林業やっていったら結果 CO2 するのかもしれないし、結果 水源寛容力が増してくるかもしれないけど、結局木を切ってちゃんと家建てて家具作ってっていうことでやっていけばいいんですよ。で切らないといけないんですけど、別に何にも悪びれる必要はないというか、どんどん出した方がいいっていうのが最近の考え方、でそうすると紙を見る目が変わるというか、結局製材会社っていうのは紙会社が紙作らないと止まっちゃうので、なんでかというと 50% ゴミが出てくる、お尻が詰まっちゃうから工場を飽和しちゃうわけですよ。というとやっぱりそういう意味でも紙って結構大事っていうか、いろいろ果たしてる役割があるので、まあ理にかなった産業かなと思いますけどね、ちょっとこっちの方もあれですかね、ますか、見せてもらえますかね、まあ、この後取材するんですけど、まあここはまあいいですね。でさっきも機械が結構出てるじゃないですか。で最近機械を入れるっていうのがこの欧米では流行っているっていうか、欧米が今生産性が高いのは機械が入ってる、日本はチェーンソーでやってるから1本ずつやってる間に欧米は機械で10本切っちゃうみたいなことをやれるんですけど、でこの機械が入ればいいんだけど、日本でなんで機械が入らないかっていう問題が一つあって、道がついてないんですよ、林道がついてない。でなんか山っていうとその道なきところを行くのがすごい素晴らしいみたいな感じに言うんですけど、それはいい山じゃなくて、やっぱ適度に作業道が入ってるっていう、そんな広い道じゃなくて3メートルぐらいで、はい、これ北海道ですけど、北海道は道を入れてます、こういう感じで、で北海道はね、今なんでこの雪のシーンがずっと続いてるって思ってると思うんですけど、冬やるんです、本州は違いますよ、冬やるんです。冬林業こう雪かきしてでも冬やるんです、これ理にかなってて、雪があると土が機械が張るじゃないですか。で土壌を傷めちゃうと森はダメになってしまうので、何センチかで生きてますから、だから傷めないためにやるんです。であとマイナス、これマイナス20度ぐらいなのでツルッツルですから木がよく滑るんです。でさっき一個前のやつみたいにこう引きずれるとか、いうことができるんで、もう極寒の中で作業するっていうのが北海道で、もう次の夏に補修をします。冬作業するために夏一生懸命こう例えば崩れちゃったところは土のを積んで整備をして道作りをするっていうのが最近の林業のスタイルっていうので、林道っていうのが結構大事になってきて、こんな作業これ1日ぐらいで作っちゃうんですけどね、でこれ取材に行って1日ここで定点観測しててバカって言われたんですけど、何しに来たって言われたんですけど、なかなかこの取材は面白かったですね。これも北海道ですね。はい、で、出てきた材っていうのは、製材会社に入ります。でここは先ほども言いましたけど、王子製紙は製材会社一つも持っておりませんので、よその会社ですに、自分たちの丸太を入れる感じですね。はい、次ですね。でこういうふうに丸太から四角を取っていくんですけど、さっきここまであったのがもうここまでないですからね、だいぶぶどまり悪いですよ、50はなかなかないですよね、はい、でここからどんどん切られますから四方が、はいはい、で、それはチップになってこういうふうに山積みされて、1日でここが満帆になっちゃうぐらい出て、でこれはここで今下にトラックがいて、これが製紙工場に運ばれてきて、さっき春日井で見たあの山に、まああれは外材なんですけどまあ一部スズメの涙程度に入ります、はい、1% ないと思いますね、はいはい、こんな感じですね。でこれはね、ちょっと特殊なやつで、これはどこですか。これはね苫小牧、王子製紙の苫小牧、新聞用紙を、日本の半分以上の新聞用紙を作ってる
工場です。あ、そうですか。でここはですね、新聞の場合は結構丸太を使うんですよね、うん、で見ての通りすごい量じゃないですか、うん、もうそんじょそこらの製紙、うんうん、製材工場より全然でかい、うん、でこれね春先に撮った絵なんですけど、冬やるじゃないですか山、うん、春いっぱいになるんですよ、こういう感じで。それを分かると工場の人も春になるとなんか土場がいっぱいになるんだよねって言ってるんですけど、あの絵を見せると納得するんです。あ、冬やってるからねっていう感じ でこういうので、ちょっと特殊なパルプを使わなきゃいけないので、新聞とかは、うん、丸太から使う昔ながらのパルプっていうのを使います。でこのあとこういう感じでゴロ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 回すと皮を剥いてですね、このあと大根おろしみたいにガーってするとですね、これなんですか、これこれ何薬品かなんですか。これ水です。ただあ、ただお湯、お湯、うーん、でゴロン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 回してるとすり合って皮がむけて、皮はあの繊維が出てこないので、うん、この身だけ使う。でこれをこうグリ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 ってすりつぶして使う特殊なパルプ でそれを使ったアドニスラフなんです。あ、で細かい、ね、そう機械的に潰すので、うん、細かい繊維になっちゃう。そうすると細かい繊維になると何がいいことがあると、ふかふかになるんですよ。うん、間に空気がいっぱい入りますから、長い繊維だとこうなっちゃうのが、うん、細かいとボーってかさが出て、で裏抜けしなくなる。新聞あまり裏抜けしないですよね、だからそういうのに適してるのでやるんだけど、電気がかかるんですよ。電気がかかる、電気代が。あ、木もまさか繊維になりたくなかったと思うんですよ、うん、そのまま木のまま痛かったのに無理くり繊維にされるので嫌がるんですよ、うん、だからそれを強制的にやるのですごい電気くるんですよ、うん。でさっきお回ししたのはあの薬品で溶かすやつなので、あんまり電気食わないんですよ、うん、薬品だけなの でその代わりあの木の接着剤の成分が抜けてきてしまうので、うん、その木から半分ぐらいの繊維しか取れない、うん、けどしなやかな繊維、うん、でも半分出てきたのは熱で燃やすんですけどね、燃料として燃やすんですけど、うん、これはそのグリグリグリっていうと、グリグリって言いましたね、さっきグリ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 って何ですか。無理やり。あ、無理やり。すみません。あ、そうですか。あ、それ方言なのかしら。え？方言、ね、初めて聞いた。無理くりやるって。あ、すみません。無理やり。無理やり。あ、そうですか。こういう、まあパルプの種類もいろんな種類があって、うん、まあ基本的に薬品でやるのがおそらく 95% ぐらい。うん、で、日本にこう唯一こういうのが残ってて、これは電気をすごい食います。うん、で、苫小牧工場、さっき見せた苫小牧工場っていうのは、まあ、最近あの節電とかありますけど、北海道で使う電力の10分の1を使うっていう。あの製紙工場ってスケール感だけはでかいんですよ。もうプラントの10分の1使う。でもそれを自家発するんです。またこれが豪快なところなんですけど、全部自家発しちゃうんです、うん、でそれは何でやるかっていうと、先ほどその、 あの溶かしたやつは全部燃やすんですよ。あとまあ石炭燃やすのもあるし、あと苫小牧の場合は苫小牧市の上の方にあの支笏湖っていう、日本であの琵琶湖の次に水量が多い湖があるんですけど、そこの水利権持ってたりするんですよ、うん、100年前からあるので。でそこにでっかい水力発電のダムを100年前に作ってて、それが今でも現役で、そういうようなその豪快な、うん、昔の製造業って多分そうだったと思うんですよ、うん、で町を作って、うんうん、何もない原野に工場を作って、町を作って、自分の会社の名前をつけ、でなんかどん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 発展してきたっていうのが、で地域とともに生きてきたっていう会社なんですけど、今どうなんですか、日本のメーカーってみんな海外に出たがるんで、そういうのがちょっとなくなってきちゃうので、まあこういうところを知って、ちょっと国内の社有林とかもね、こう有効活用しながら、その国内の産業もちゃんと柱にしないと、ちょっと次の世代がどうなんだろうとか、うん、その海外に行って一時的にいいのかもしれないですけど、うん、みんな行ってどうするんだろうっていうのを最近すごい思ってて、うん、そういう時に紙とか木とか、うん、こういうのはすごいいいんじゃないかなと思って、うん、最近はそんなことばっかり言ってますけど、うん、なんかその林業とか製材とか製紙っていうのがすごいつながるといいなということで、うん、多分お配りしてるのかな、これお配りしてる、ね、あ、これ入ってる、あ、これ入ってたと思うけど、ね、これ入ってますかね、あ、入ってますかね、うん、こんな冊子を、あのね、いや、こういうね、寺内君最後のあれにしてくれるから、うん、あ、じゃあいや、うん、その手前、あのね、空押ししてるやつです、赤い糸がで、そうです、そうです、赤い糸で閉じてるやつで、これに今のお話全部入れてます。
で1ページ目めくっていただくと、王子製紙ってこのぐらいの社有利を持っていて、あのいやらしくて、これあの黄色の線で見にくい日本地図を書いていて、あの線を引かなくても丸だけで俺らの土地だけで日本地図が書けるぜ単なる自慢のもう自慢以外の何物でもない。でこれの青い点が製紙工場、緑の点が社有林で、見ての通り東北地方には我々拠点がないので社有林がほとんどない、うん、だからやっぱり本当は密接に絡んでる。必ず工場の上流に社有林が、石巻に大きい工場あったんですよね。それ日本製紙さん。あ、日本製紙、あ、失礼しました。全然でそうなんです。でもあれも本当に考えようで、うん、その日本製紙さんの工場が石巻にあって、うん、臨海工場で、うん、その王子製紙の工場ってみんな内陸の工場なんですよ、うん、ちょっと入ってるんですよ、5キロとか10キロ、うん、あの海っぺりからで入った、入社した時には王子製紙っていうのはその先人がバカでね、うん、内陸にばっかり工場があるから、うん、コスト競争力がないんだ、うん、で僕が入った時はもう全部輸入、木材チップ輸入する時代だったので、うん、要は港からトラックで毎日何百往復じゃないけどやってるわけですよ。でそういうのが石巻はタンカーボーンって来て、うん、チップとチップ船来てドーンって下ろせるっていうのが、うんうん、で出す時も自分で港から出せるっていうので、うん、もう製紙業界の理想郷って言われてた、うん、コスト競争力があって、うん、3月11日までは、うん、でああいうことがあったじゃないですか。でやっぱり飲まれちゃうってなった時にその価値観ってガラッと変わっちゃうんですよね、うん、今多分臨海に工場を作ろうっていう会社は多分どこもないと思いますけど、うん、そうした時に自分たちの先人がやってきたことを見ると意外と理にかなったことやってんなっていうのを、うん、この 1,2 年ですごい、そういうことを考えてしてたんですか。いや、してたのかどうか分かんないですよ。その山があって川で下ろす時代だったので川沿いにはあるんですけど、ね、うんうん、でここの原料を使って紙を作らせようと思ってやってたと思うんですよ。で内陸にあったと思うんですけど、うん、昔は全部川でやってたのでイカダでやってたので、その名残が実はその昔から紙を選んでた近代やってたのと一緒で、うんうん、あ意外と理にかなってるんだこのやり方は、うんうん、その輸入材になった時にああもう王子製紙じゃダメだって思ったのが、うん、実は意外とまだやれるっていうふうに思っちゃったぐらい、あれは本当に悲しい事件なんですけど、うん、やっぱりそのある一点の状況だけを見てこれは理想的だとかって言わない方がいいんだなっていうのをすごい思い知ったので、うん、だから今例えば林業はもうダメだとか言われてますけど、うん、そういう価値観もちょっと疑って見てみるみたいなのが、うん、まだまだやれるんじゃないかなっていうのはすごい最近感じてやってますけどね。だから前はねさっきまで OK なんたらを選んでくださいとか言いながら全然今違う話しちゃってますけど、だからそのぐらい結構その国土の問題にも関わってくるので、うんうん、まあそれがその紙がいろいろ紙ができることっていうテーマにしてますけど、うん、意外とそういうところのよくわからない関係で、一般の人からするとよくわかんない関係の中で林業とつながってたりっていうことが、うん、後々分かってくると、うん、ちょっと紙を見る目がちょっと変わってくるんじゃない、うん、まあただでさえいいですからね、うん、多分その世の中で紙嫌いな人ってほぼいないと思うんですよ、うん、もう嫌だとか、うん、そのモニターよりは絶対少ないと思うんですよ、うん、そういうアレルギー持ってる人、うんうん、だからまあなんかねやれそうな気がするんですけどね、うんうん、ありがとうございます。とんでもないです。せっかくですから何かこうして質問ありましたらどうぞどうぞ。さっき紙も薬品とかそういうのがあったんですけど、はいはい、それは今アレルギーの話だったのでふとそれで思ったんですけど、はい、薬品で朝の飲み物と比べて、うん、どっちがヘルシーなんでしょう。ヘルシーはあれです、すりつぶそこ、うん、それは薬品使ってないので、電気をじゃあどうやって使うのって、誰が作るのって言って、それは原子力だったら意味がないっていう話になっちゃうと思いますけど、どの薬品？水酸化ナトリウムっていうね、化成ソーダ、まあ一般的な NA 化学式で NaOH っていうのと、あと硫化ナトリウムっていう、まあナトリウム系のやつを使うんですけど、ナトリウムじゃないですよ、水酸化爆発しない、モンジュじゃないので爆発しないですけど、水酸化ナトリウムっていうのと硫化ナトリウムっていうのを使って溶かすと、その木材木木っていうのはセルロースっていうのと
ヘミセルロースっていうのとリグニンっていうのでできあとまあ少ないのいろいろありますけど大体その3種類でできてるんですけどそうするとリグニンっていうのが溶け出してきてリグニンっていうのがその繊維をカチッて固めててまっすぐ立たせてるやつなのでそれが出てくるためにその薬品を使います。なので、まあ、今はあんまりないですけど昔製紙工場の近くを取ると硫黄の匂いが温泉みたいな匂いがしたのはその硫化ナトリウムっていうのが S が入ってるのでこれがあの硫化水素みたいなのを出してあのメルカプタンっていうの臭いのを出しちゃうんですけど、うん、それでやってるって でもただそのクラフトパルプっていうんですよねその薬品使うのがそれが実は 95% 以上でこれは一つすごいいいことがあってとにかく強い紙ができるんですよ。あの繊維を傷めずに繊維だけを取り出せるので要は絡む繊維が作れるっていうのとあと樹脂を選ばないです。でどうだろう今の木材実はその木が原料でっても木ってもいろんな種類があるので今はねユーカリっていう木をあのコアラが食べるユーカリっていうのが、かなりの比率で使われてます。なんでかっていうと、うん7年で育つからです。あそうなんだ。ユーカリはものすごい早生樹で、では日本は60年とか使うの6年とかで、うんうん、でブラジルとかもユーカリなんですけど植林しててそれが出てくるっていう形でそういうのがあのクラフトパルプ加工ってその薬品で溶かすのがあんまり樹脂を選ばずできるっていうので広まった。であとその薬品を使ってヘルシーじゃないんだけれどもその薬品っていうのを全部回収できるんですよ。もう一回回収するんですよ、うん、何回も何回も回収していくっていうシステムができていてでそれがもう世界的にスタンダード、うん、薬品は回収できて、まあ、ロスが本当にない、うん、非常に優れたクラフト、うん、パルプ加工です。ただ危ないです。漏れたら死にます。薬品が漏れたら強アルカリなので、うんうん溶けるので、まあ、大体そういう事故は何年かに一遍起きちゃう、まあ、死なないですけど、うん、あの必ずだから洗浄スペースみたいなのがあります、うん、あの設備には水流せみたいなとにかく水流すしかない、うん、そういう感じですね、うんうんはい、他にどうですか。どうぞいろんなレベルの質問、できれば技術的じゃない方がいいですあの最初のあたりの皆さんにとってもともとのいい紙って呼ばれていた、はい、呼んでいたそのいい紙っていう基準って何だったのかな、はい、なんか例えば売る時の値段が高く売れたからとか、はい、そんなのが基準だったのか、はい、とにかく一番難しい紙ですね。その技術的に難しい紙っていうのがいい紙だと思っていたというかメーカーなのでその一番技術を要するっていうのはやっぱり平滑を出すことだったり、うん裏抜けをさせないことだったり難しい。それはあれですか他のメーカーと その競争力の競争もあります。だから他より白い紙できましたみたいなことをよく言ってましたんで他よりあの平滑光沢度の高い紙ができましたとか裏抜けしない紙ができましたっていうような売り方をしていましたんで、うん、あとは印刷がよく乗る発色のいい紙っていうのでこのハイグレードっていうのは、はい、これですか、はいはいまあ、値段も高いんです。もちろん値段も高いんですけど、まあ、この辺のビカビカに出る紙っていうのが白いですよね。色もいい紙っていう風に言ってました。そうするとあの難しくない紙っていうのは、うん、技術の方からするとあまりダメ紙です、ね、ダメ紙やる気なくしますよね。ダメダメ中下級とか言って上級紙、うん、中級紙下級紙みたいな感じで、うんうんうん、もっと言うとそのあの段ボールとかこういうボール紙っていうのは板紙って言われてたんですよ。うん板紙って言うんですよ。 板の紙、うん、あの何層も重ね合わせられてるんですか板紙って言うんですよ。であれは紙じゃねえって言ってたんですよ。へ紙俺ら紙だからって言ってすごい日陰で生きてきたんですよ、うん、で今はその人たちが会社支えてるんで紙だ紙だって言ってますけど、あの紙っていうのあれは紙には入れないっていうような、そういうやっぱ新聞紙とかは稼ぎ頭だったし、うん肩で1日1億円とか儲けてましたので、ねうん、言っていいのか俺ダメだな1日1億円とか儲けてました、そういういい紙っていうのはそういう紙です。本当にこうバキバキに出る細部まで再現できる、アート紙とか、うん、いい紙だと高級紙今選ばれている、はい、その紙をさっき何か左上の方に抽出紙とかはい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 、上質抽出、はいはい、なんかじゃあ上質抽出っていうのはどういうものなのかな。
上質抽出っていうのは、どうだろうな、まあ、あんまりこの言い方が全部合ってるかは分からないけど、まあ、大体合ってるんですけど、上質紙っていうのは、焼けない紙です。あの退色しない紙が多いで、抽出紙っていうのはあのよくエッジが黄ばんでくると思う、新聞もそうだと思いますけど、黄ばんできますが、これが抽出紙と言われています。でこれは材料の違いで、さっきあの偶然出てきて、まあ、いい質問でありがたいんですけど、あのグリグリ潰すやつっていうのは、そのリグニンっていう接着成分も一緒に繊維になります。溶かすやつはそのリグニンっていうのを溶かし出しちゃうんですけど、すりおろしたのは基本 100% 繊維になりますから、そのリグニンっていうのが悪さをします。あの黄色、黄変します。あの日光とかに当たると、光に当たると黄変して焼けてくる。であと作為っていうか脆い紙を一応抽出紙というような、焼けるか焼けないかみたいな。で抽出紙っていうのは安いです。あの焼けちゃうん で出版社とかではものすごい嫌がられるので、色焼けを気にされるので、今ないですけどね。今抽出傘も出て軽いし安いからって言って、あの色焼けっていうのはあんまり目をつむられるようになって、昔はとにかく色焼けるとクレーム対象だったので、そういうので上質紙、抽出紙って言ったんです。上質紙っていうのは先ほど言ったあの化学パルプって、薬品で溶かすパルプ 100% のものを昔は上質紙って言ってました。今ちょっと定義崩れてきてますけど、まあ大体それで合ってます。他どうですか。どうぞ。はい、内藤君。はい、ありがとうございます。昔だったらアドニスラフとか、はい、ガサガサ紙はダメだ、はいはい、面白いから作るんですけど、はい、それで多分流行りがあって、はい、その使う通風で平滑でしっとりしてる上品な紙がいいとされていた時代、まあ多分そうです。必ずしもそうじゃない、違いますねっていう人もいるけど、必ずしもそうじゃなくてガサガサの方なんか安い、でもそのなんか時間とこの経年変化するみたいな面白さがある、はい、はい、ことに合わせて紙の流行というのが変わってくると思うんですよ、はい、でこれから、はい、なんかどういう紙が流行りそうですかというか、その、まあ、どういう紙が流行るかというか、なんかこういう面白い紙作ってますというのはありますか。ですね、あのアドニスラフでいうと、あの色遊びを結構していて、例えばグレーの本文用紙って多分今世の中にないと思うんですけど、グレーの本文用紙ないと思うんですよ、新聞はあるんですけど、じゃあ新聞は使えないですよね、一般の人絶対、あれ新聞社との一対一の契約なので専用紙なので使えないですけど、じゃあ新聞みたいな紙でガサガサの紙っていうのはあるのかっていうと実はないんですよ。でもグレーって多分いろんなものに合うはずなんですけど、服とかではみんな好きなんだけど、紙では白か、まあ、あってピンククリームみたいな感じですけど、じゃあグレーであったらいいんじゃないかみたいのでやるんですけど、会社の中で受けないですよね、まあ、僕はいい、絶対受けると思ってるんですけど、試作まではしてるんですけど、なかなかあのグレーはね内緒で作ってあるんですよ試作はしてるんですよ。それをうちで使わせてもらうとかできないですか。この間使ったのは、ところがアドニスラフにグレーはなかったので、むちゃくちゃ高いから、ファンシーペーパーを使ってしまいましたね。はい、だからグレーはね、グレーは言っていただければ僕の隠し在庫がありましたから、お出しできたんですけど、ユーストリームこれちょっとストップしていや、なんかそのアドニスラフのシリーズで実はあのピンクとかブルーとか、あのいろんな色をやってるんですよ。これはもう本当に色遊びで、そのただそのナチュラルで何あの何ですかね、ちょっとノスタルジーじゃないけど、なんかそのナチュラルなテイストだけじゃなくて、なんかちょっとエッジの効いたのもいいなっていうのとかっていうのはやってますね。であとはどうだろうな、まあ、ちょっとしっとり系のやつも最近ちょっと、これとかはそうなんですけど、これあの苫小牧工場のパンフレットだったりするんですけど、中はザラザラ入れたんですけど、組み合わせでやるのはちょっとツルツルのにしてみようみたいなので
やったりとかはしてますね。でも色は本文用紙ってなかなかその色のバリエーションがない少ないし、うん、距離を離せなかったりするんですよね。うん、距離を離せない。例えば白とグレーとか、ピンクと青とか、なかなかそういう距離感も出せないっていうのは、そのファンシーペーパーと違ってその紙替えのロスがあんまりあると高くなっちゃうので、変える時にすごいいちいち経内洗浄してたりとかすると、そうすると倍の値段になっちゃうんですよね。だからそういうことができないので、もうギリギリのラインっていうのがあるんですけど、ちょっとそれを一歩踏み越えるぐらいの色の振りは最近はやろうって話はしてます。で、色の話で思い出したんですけど、昔その書籍用紙ってみんなクリーム色なんですけど、クリーム決まりとかね、そう、クリームじゃないですか。あれって訳があるんですよ。目に優しいとか思ってたけど、そうじゃないのか。紙会社って色って技術じゃないので、先ほどの技術の話じゃないですけど、染料入れれば勝手に色つくじゃないですか。だからそれ最後なんですよ。だからしなやかさだったり、厚さだったり、軽さだったり、あと裏抜けのしなささだったり、平滑度だったりっていうのをまず最初にがっちり決めるんですよ。でそれのために5回も6回も試作して、でよしできたって言って最後本部長のとこ持ってくわけですよ、サラリーマンなんで。で本部長が色決めるんですよ、これって言ってだから色は全然色に商品価値はないと思ってるので、で大体まあおじいさんなので、まあおじいさんですよ、60歳ぐらいの人選ぶので、クリーム色だろって言って、書籍といえばみたいな、目に優しい、そんなに優しくないですよ別に。あ、そうですか。ずっとそう思ってたな。グレーとかなんかそう言われた気がするんだな、前の出版社でな。そう、クリームだ、クリームしかないからですよ。白かクリームでどっちが疲れないかというと、クリームの方が疲れないじゃないですか。で濃いクリーム使って、で最近女性のデザイナーとかも多いんで、こんな濃いの誰よ、どれ使うのとか言われちゃって、淡いのにしてよっていう感じで、最近淡いのした、ピンクはないのって言ってピンク作ってみたりとか、泡クリームっていうのがあるな。それよりももっと淡いのに作ったりとかで、ピンク色に作ったりとかで、今はグレーとか、ブルーとか、そういうのも本物用紙であった方が楽しいんじゃないかなっていう、その質感だけじゃなくて色のところも考えてる。グレーまだありますんで、ぜひ。その試作品ね、うちのほら春風目録新聞ってあの、ね、目録、新聞の形の目録がありますから、そういうのにね、本当はあのいろんな紙を使いたいわけよね、こういう紙にだからそう、だけどもほらもう限られているからね、こういうのあで、これもそうだし、 この時もね、いろいろねちょっと変わった紙を使おうっていうようなことでやってたんだけど、ご相談ください。そうです、紙屋なんで。そうですか、ね、あ、それは良かったね。作ってくれませんかって。あ、そこは難しいですね。であのさっきもお見せしたんですけど、すごい量できちゃうんですよ1回やると、もうあの1回で1時間で20トンできちゃいますとか1時間20トンもう無理ですよねみたいな感じになっちゃうので、そこのところのスケール感がそのファンシーペーパーとちょっと違って、ファンシーペーパーってやっぱりこうゆったり作るやつと、やっぱ本もはなんで安いかってやっぱ大量生産できるから安いので、だそこのところのワールド、ファンシーペーパー比較的こういうの欲しいって言ったら作れちゃったりするんですけど、その代わりキロ500円とか600円しちゃう、でも本物の方はキロ100円とか150円とかで買えちゃうっていうところがやっぱり理想で、で我々は紙会社で紙いっぱい選べるので、こういうような形で、あのもうこの後最後、あの最後でちょっとだけ紹介しますけど、王子ペーパーライブラリーっていうところが、紙のギャラリーあるところの冊子は全部違う紙でこう作ったりします。さっきの茶色もそうだし、あれ出る、これ前このギャラリーやってるんですよ、でここの引き出し400個ぐらいついてるんですけど、ここを開けると A4 の印刷サンプルが入ってて、それは全部持って帰っていただけるっていうようなスペースなんですけど、まあ、こういう見本帳とは別にペラの印刷見本が欲しいって言った時にはここ行っていただいて、ガタガタやるとそれだけで1日終わっちゃいますけど、なんせ一冊にまとめるお金がなくてですね、あの自分で取ってもらうっていう苦肉の策でやったんですけど、意外と楽しんでやっていただけるんですけど、で紙会社なんでこういろいろこんな冊子とかもこう自由に作れるっていう楽しさがあります。すいません、あと お一方ぐらい質問何かありますかね。え、どれどれ、カレンダー、ああこれカレンダー、はい、2つ、はいはいはい、あ、さ最後です、はいはい、あ、いいです、質問していただいて、何かどうですか、どうですか、いいですか、
いろいろ聞きたいこともあるんですけども、僕も、まあ、あのもうそろそろ1時間半ですので、ぜひ注目して見ていただきたいものがありまして、紙会社なのでカレンダーっていっぱい作るんですけど、どうせなら紙会社だから、紙も変えてみようかなと思って、毎月変えたんですよ。これはあの書籍、電子書籍ができた、出てきたブームになった年に作った、2010年があの iPad 出た年に作ったカレンダーで、ちゃんとカレンダー作ろうって言って、紙会社だからって言って始めた第1弾で、図書館にしたんです。図書館のカレンダー、これを見るとですね、あの世界の図書館で、これを違う紙にするっていう、全部違う紙にするんです。世界の図書館。あーそっか、あー違うな。で、これカレンダープロジェクト第一弾で、でこれで最後のところに頼まれてもいないのに奥付けを入れたんです。で、知の伝と図書館の魅力を紙で伝えるっていうことで、ここにも大地先生は今何を考え、この2011年の時何を考えてたのかっていうのをちゃんと言っていこうってことで、誰も頼まれてないですよ、頼まれてないんですけど勝手に言うってことをして、でここで紙1枚また使うんですけど、で図書館だったから本だから書籍用紙にしようって言ったら腰がなさすぎて、いろいろ不評だったんですけど、まあそんな失敗もあって、これが2011年。これはね、カレンダー展でなぜか大賞が取れたんですけど、よくわかんないと思います。あ、これちょっとすいません、はい、で、はい、2012年、もうこの時は2ヶ月に1遍なんですけど、紙会社たるものが2ヶ月に1遍とは何事だとか、やっぱり、やっぱり1ヶ月に1枚だろうって言ってやったのが、で、あの時はやっぱりこう震災もあってですね、その、なんですかね、仮設で一番困るのはまあいろいろあるんですけど、その中でちょっと落ち着いた頃に困るの時にカレンダーがないっていうの、で意外とその紙のカレンダーっていうのは家族で時間を共有、当たり前のように共有する時になくてはならないものだったんじゃないかみたいなことを勝手に仮説を立てまして、やっぱこう日本の原風景だと、でこれが必ずどこのうちにもあったじゃないかっていうことで、これはまあベタに前田新造さんにしたんですけど、こういう感じでこの表紙を入れると13枚になるんですけど、我々は頼まれてもいないのに奥付けをつけるので14枚という史上最多のカレンダーを作ったというか、あのこの時も奥付けが頼まれてもいないのに時を超えて変わらないものの強さって言ってですね、この時の思いを綴ると、まあこれ結構震災の話もちょっとだけ入れてますけど、まあこんな感じで12ヶ月違う紙ですると、頼まれていないけど2013年が、今度今作ってます、今度は楽しいです。また交互期待、ホームページに出ます。本にまつわる何かが出ます。そういうカレンダーはいただけるもんですか？もちろん。そうですか、まあ、売りもしますけどね。あ、内出もできます。あのこれ内出カレンダーで、ここにどんな方でも、これは入ってないですけど、例えばなんとかおじせしとか入れるじゃないですか、でもそれも例えば自分の好きな言葉とかっていうのを、あの名前入れたいっていうのは、あのそういうサービスで一部、でも一部1000円しないですよ、一部800円ぐらいから作ります。25部から宣伝してどうするんですか、ね、あのそういうサービスがあります。ここに名前を入れて、あのボーイズビーアンビシャスじゃないけど、なんかこういうのも入れられるとかっていうので、例えば研究室とかがよくやるとか、失敗とかやるとかっていうので、あのもう1回これ8枚だったのを14枚にしちゃったので、もうこれからずっと14枚のゴージャスバージョンずっといくので、今年は、まあ、あの触りだけ言うと、あの本関係、図書館じゃない本関係の写真をで、こう図書館じゃない本関係の写真を、あ、ぜひ、あいつらやってたのこれだったんだというか、まあ、この前に出てたら、あの読むっていうテーマで、いいですね、オンリーディング、読むというテーマの1年間、いうのでちょっとやって、あ結構みんないいんじゃないっていうふうに思わせるっていう、いいんじゃないですかね、そういう、また楽しいカレンダーだから、なんかカレンダーとかも本当は楽しいはずなんですよ、紙って楽しいはずだっていうのを作ってる本人が楽しく作らないと伝わらないじゃないですか。なんか苦渋、なんかすごい苦しみながら作ってると嫌なので、楽しいよっていうのを
あ、すいません。2013年よろしくお願いします。王子精神の。そろそろ時間も来たようですので、すいません、今日は王子精神の鈴木隆さんをゲストにお招きしました。すいません。どうもありがとうございます。それでそれはあのお持ち帰りいただくんですけどね、あと数、あの数に限りがあるんです。これ何ですか？これも、あ、こんなの入ってました？これも、私、あの、もう切れてます、うん、あの映像切れてます。映像続いてる。あ、でもまあいいんですけど、うん、これあの私があのこのギャラリー作った時 の、 あのボスが、うん、今王子ネピアにいる、うん、ネピアというのはあのおむつとかティッシュとか作ってる、うん、あの家庭紙を作ってるところの新製品で、うん、ウェットントンというウェットティッシュ。これ豚の鼻ですかね？あの、そうです、豚の鼻です、うん、ウェットントン、ウェットティッシュ、ウェットティッシュです。なかなかあのケースのいらないウェットティッシュ。ああ、なるほど。そういう、あ、これ入ってます。はいはい、そういう、それであの、そ、こう、これのためにね、あの最初受付の時に、そうだけど番号が、じゃあ当たるまであれだな、どうぞ番号、あの鈴木さんから番号言っていただいて52まであるんですよ、うん、だからその適当に番号言っていただいてパッとあの手を挙げて、あの当たった方にはこれをっていう風にしましょう。じゃあ4番。はい、4番いらっしゃらない。次8番。ああじゃあ桜井さん、はい、どうぞ。ありがとうございます。じゃあ30、はい、32番いらっしゃらない。40番いらっしゃらない。30番。15番。15番。15番。いや、29番。はい、次どうぞ。あと何の人。じゃあ35番。じゃあ40、41。ああ当たりました。ああ、よかったです。